職場の近くへ引っ越した男は徒歩で通勤することにした。通勤途中には木の塀で囲われた精神病院があると不動産屋から聞かされていた。ちょうど男が病院の前を通り過ぎようとした時、塀の向こう側で患者たちが声を揃えて同じことを復唱していた。10、10、10、10、10。何か体操でもしているのか。気になるが塀で囲われた病院の庭を覗くことはできない。患者たちの復唱は毎日続いていた。ある朝、男は病院の木の塀に小さな穴が開いているのを発見する。罪悪感もあったが、好奇心に負けた男は庭の中を覗こうと穴に近づいた。すると突然、塀の穴から先の尖った棒が突き出てきて男の顔をかすめた。くそ。病院の庭で誰かが叫ぶ。怖くなった男がその場を立ち去ろうとすると、再び患者たちの声が聞こえてきた。11、11、11、11。